電車に乗り遅れる人って結構見かけますよね。この方もその一人になるのでしょうか。ホームをのそのそ歩くカマキリさん、その速度だったら絶対間に合いません。本人は至って真剣です。怖いですが、あまりにも遅すぎる。電車の扉は閉まってしまいました。カマキリさん、手を振ってアピールするけど、電車は無情に発進。その姿から漂います。哀愁臭が。次の電車には乗れるといいね。